My bad, bro. Hey, what's up, everyone? アメリカ人とよく話す人やアメリカの映画やドラマを見る人は My bad という表現を耳にしたことがあるかと思います。直訳すると私が悪いとなることから非を認め謝罪をしていることは容易に想像できるかと思いますが、実際に自分で使う場合はどの程度罪悪感を示しているのかをしっかりと理解していないと変な誤解を招いてしまうかもしれません。今日の動画レッスンでは My bad の意味と使い方についてショートレッスンをしたいと思います。 My bad は日本語のすまんやごめんねに相当する表現で、友達や家族など親しい間柄で使われるインフォーマルな謝り方です。 I'm sorry と同様、自分自身の間違いや失敗を謝るときに使われますが、そこまで深刻でないミスの場合に使うのがポイントです。逆に言えば、取り返しのつかない致命的な過ちや失敗を犯したときに My bad というのは避けた方がいいでしょう。厳密に言えば It's my bad もしくは That's my bad ですが、日常会話では省略して My bad と言います。また人によっては My fault My fault 私のせいですという人もいます。それでは例文を3つ聞いて練習しましょう。 My bad I thought we were meeting at 5:30すまん、5時半集合だと勘違いしてた。 I forgot to pick up the batteries. My bad. 電池買うのを忘れた。ごめん。 Are you okay? My bad, man. I didn't mean to hurt you. 大丈夫？ごめんね。傷つけるつもりはなかったんだ。 My bad はかなり砕けた謝り方になります。私も仲のいい友達の間では My bad, dude とよく言いますが、深刻なミスをした時や他人に対しては必ず I'm sorry を言うようにしています。その他スポーツの世界では My bad という表現がよく使われます。バスケや野球、サッカーなどちょっとしたミスを犯した時にチームメイトに I'm sorry というのではなく My bad というふうに言います。また発音なんですが、ここはMy bad ではなく My の部分を Ma と言って My bad, my bad のように発音することがロサンゼルスでは多いです。今日の解説と例文はすべてブログに掲載していますので、内容をもう一度見直したい方は下のリンクをクリックしてください。今月末も Ask Harper のライブ配信を行う予定です。 Ask Harper は私が皆さんの質問にお答えするライブ配信になります。質問の応募の仕方はとても簡単で、ハッシュタグ AskHarper に英語の質問でも文化の質問でも個人的な質問でも何でも OK です。とにかく質問してください。 Please ask a bunch of questions, tons of questions, and I will answer them. Thanks for watching today, guys. I will catch you again next time. Take it easy. Peace.